こんにちは。FTV のなーとセラとミクは寝ちゃいました。今日は2分間で小よりを何回できるかを競争します。はい。じゃあそれでは始めます。どっちが負けておくだけ。待って。そうやって作る。いいよ。セラストップウォッチ持ってきてくんな。いいよ。よーい、スタート。ミク起きない？一回。2回。なんでふいーんって言うの。無理。これも起きたよ。1分経ったら教えて。1分経った。え、1分？すごいくしゃみでっかいね。うるさいな。ママだって大きいよ。ミク絶対起きる。肌って高いなんだけど。あと30秒。もう何回？5回で。次は眠いだけで。出ない。5、4、3、2、出ない。多分5回。じゃあセナやります。はい。いくよ。よーい、スタート。あれ？2回？よっしゃ。せっかい。 1分経過。早い。これ。30秒経過。7回。
2回9回9回だ。疲れる。ドアもういいよ。なんでくしゃみは何回できるか予想しました。私は普通に10回行くと思ったら全然できませんでした。そう、最初にノアに負けるかと思ったけど勝ったので嬉しいです。また見てね。バイバイ。バイバイ。チャンネル登録して見てね。ね。他の動画も見てね。でね、面白かったらグッドボタン押してね。見てね。バイバイ。